日本文学を翻訳する世界の翻訳家とその仕事を紹介するインタビューシリーズトランスレータースポットライト。今回はフランス出身で現在パリを拠点に活動するパトリック・オノレさんをご紹介します。フランスの大学などで翻訳の授業の講師も務め、翻訳家としてはこれまで夢野久作のドグラマグラや古川英夫の平家物語犬王の巻など数々の日本文学をフランス語に翻訳してきた彼の仕事に迫ります。日本の文学に興味を持ったきっかけというのは、学生の頃に遡りますけれども、文学全体に興味を持ってたんですね。でフランスの文学とかアメリカの文学で日本の文学もちょっと出てたんですけれども、その当時フランス語の学生の頃からちょっと読んでて興味は持ってましたけれども、自分が翻訳者になるという夢にもなかったわけですね。フランス人にまだ稀な外国語を勉強すれば何とか生活ができるんじゃないかっていうなんかただのその考え方で、じゃあ日本語は面白そうで勉強してみようかなと思ってたんですけれども、でその当時は僕は南フランスの田舎に住んでましたので、その当時は日本語の大学にはコースがなかったわけです。そうするとパリに行くか直接に日本に飛んで行くかっていう選択で、じゃあせっかくだったら日本に直接に行きました。日本で早稲田大学で日本語を勉強して、でそれは2年のコースで、あとは生活しながら14年間東京に住んでました。日本に3年目か4年目ぐらいで、どれぐらいの日本語の能力は、3年か4年でできたかといったら、テレビがある程度分かるようになってたんですけれども、新聞の記事もある程度で、それ以外はまだ難しかったんですね。論文を書くのは全然無理だったんですね、まだその当時は。文学が読めるようになったのがもうまたずっと9年ぐらいかかったんですよ。もう何回もトライしてもやっぱり無理だった。小説とか書店に行って何回もパラパラと本を取ってパラパラと読んでみて、無理だった。何言ってるのか言葉は分かってもなんていうんですか、まだピンとこなかった。ですごい時間かかった。ちょっと心配してたけど。この人生の中の大事なシーンの一つなんですけれども、ある日商店に入って、いつもやってたことなんですけれども、でテーブルの上に何か見た覚えのあるような本を見て、でその本を手にして最初から読んでみたら突然分かるようになった。要するに誰が喋ってるね、何言ってるのか、そのシーンは目で見えたような気がした。でそれ初めての経験で、今まではなかった。でそれはドグラマグラでした。夢野久作のドグラマグラ。意味のないただの文字が並んでるだけの文章から突然意味のある、いわゆる文学になったわけ。その壁が一回破れたらもうあとは大丈夫。何でも取ってみたらそれは読める、それも読める。で読めないところももちろんありますけれども、それはただのこの言葉は知らないとか、この単語は
わからないとか、でもそれは勉強すればわかるし、まずそのドグラマグラってこんなに特別な本で読みづらい本当は僕は誰にも聞いてなかったじゃないですか。だから知らなかった。知らないうちにやっただけで、読むのが不可能とかと言われたら多分やめたかもしれないけど、聞いてなかったもんで、勝手にやってしまったって感じで、あとはもちろん読みながらいろんな複雑なところがあるかもしれないあるんですけれども、それは本のその作品の問題なのか、自分の理解が足りない問題なのか、まだ分からないから、努力すれば理解できるはずって思えば、そうしてしまったわけです。この作品はフランスには絶対ない。フランス人がこういう作品があり得るっていうこと自体が知らない。でそれはそのままにしてはダメですね。何かしないといけないと思って、じゃあ翻訳っていうことですかって自分に聞かせて、翻訳って何なのか、どうすればいいのかトライしてみないと分からないわけで、やってみたら100ページぐらいで、もうこれだったらいけそうっていう感じで、もちろん何て言うんですか、素人の考え方ですよ。でも変なできそうっていう感じになって、あとはじゃあ本にするにはどういうプロセスとか、出版社との関係はどういうことかで、まずそのピケ社っていうフランスの出版社がもうすでにドグラマグラというタイトルとか内容とか特別の本があるっていう話はもう聞いてたわけです、前から。そうするとその紹介はゼロからしなくても話が通じたわけで、その100ページぐらいのトライ翻訳を出せば、いけそうってやってみてって言われて、でスケジュールはつかないからいつでもいい、要するにいい条件で出されたわけで、あとはもう一つの大きなラッキーな出来事が、日本の文化庁がその当時にGLPP っていうプログラムを発表したわけですね。でそのGLPP の発表で文化庁側が20ぐらいの作品リストを出して、でその作品の翻訳に援助金が出るっていうプログラムだったんですよ。でそのドグラマグラが載ってたわけですよ。で僕はそのドグラマグラの翻訳に自分の部屋で一人でやってたのはもう5年前からずっとやってた。そうすると2003年の当時その GLPP の発表が出た時にもうほとんど終わってたわけ。そのタイミングはもうそれはもうラッキーだったです。もうその当時自分がもう40歳ぐらいが超えて、これから日本にずっといるのかフランスに帰るのか、いろんなプライベートの話があって、フランスに帰るんだったら今だという結論になって、そうしてパリに帰ってきたら日本の、ポップカルチャーとか漫画ブームとかアニメブームとかがあるとはもう初めて知ったわけ。そうすると翻訳者が求められてるっていう状況になって、それを仕事にしても意味があるっていうことになって、やっとじゃあ頑張ってそれをメインにするとか。だからドグラマグラが出て2年後とか3年後っていうプロセスがあったわけです。
古川英夫さんは僕にとってちょっと特別な存在というか作家さんですね。全部は訳してない残念ながら作品が多いし、だから一番自分が好きな作品を選んでベルカをやったんですよね。あとは、馬たちをやったわけですよね。あとはサウンドトラック、その犬を出ました。犬王は大事な作品だと思います。一言で言ってしまえば、多分古川さんは体で書く、体で文章を作るんですよね。僕は古川さんみたいによく動くとか人の前に喋るのが全然得意じゃないんですけれども、逆にその体で文章を書く、文学を作る人に興味ありますね。どうやってどういう文章になるとかで、それは逆に僕は机の上にただのパソコンに打ちながら、その体が動かしている文章をフランス語にできるのかっていう、なんていうんですか、チャレンジの心はあるわけですよね。例えば全く違う文体とか全く違う文学を目指している作家にとっても、翻訳者としてはやっぱり体で訳したいわけです。辞書を引いてただそうじゃなくて、なんかエネルギーを使わないとその作家の気持ちがつかまらないと思いますね。今読んでてこれからぜひ訳したいのが伊藤聖子さん。これは我々の恋愛ですけれども、これを仕事になるかどうかはまだ何も決定はしていませんけれども、伊藤聖子さんの作品はもう一回翻訳したいなと思うんですけど、あとはもう一つは、町田光さん。パンク侍は訳しましたけれども、一冊だけでやめるのはもったいないな、もう一回やりたいなと思ってます。僕はまずその日本の文学とは何かって、知らないっていうことを言いたいわけです。興味がないわけじゃないんですけれども、その理論とか考えはその文学の研究者とか先生たちに任せておきたい。翻訳者としてはその作品が単位っていう考え方の方が大事に、したいと思いますね。今までにフランス語で用がなかった、または誰も言えなかったことを、僕はその日本の作家の作品を借りてフランス語にしてフランス人に紹介してるわけです。そうするとその仕事でフランス語の文学が豊かになるっていう言い方はどうかは分からないんですけれども、その気持ちがあるんです。フランス人作家が書けない、言えない作品を探してます。それを紹介したいです。